どうも田舎もんです。前回までにですね、床下の木材をしっかり撤去しまして、そしてこんな感じで清掃して綺麗にねしていくことができました。で一応ね、念のためにってことでシロアリの駆除剤こういう風に巻いていきました。で今回はですね、物置ですね。もともとこんな感じだったんですけども、現状ねこういう風に物は撤去できたっていう感じなんですね。でここをですね、僕はとりあえずの生活スペースにしようと、計画しているので、このねアマドの戸袋、これがねちょっと気持ち悪いので、今回ね撤去していこうかなと思ってます。ネズミの死骸とかね、ゴキブリとかね、なんかいろんなものが眠ってるんちゃうかなと思ってね、結構ビビりながらです。毎回ビビってますけどね、ビビりながらの作業になりますね。でなんでねこの物置をですね、とりあえずの生活スペースに考えてるかっていうとですね、実はですね、来月中に引っ越しを終えないと僕ね家がなくなるんですよね。現在住んでる借家のね契約が3月で切れるので、なんとかしてねここにね最悪寝起きできるスペースだけは作っておかないと、本当にね空き地にテントを張って暮らすことになるんで、それだけは避けたいなということでね、この物置をとりあえずの生活スペースにしたいなと、そういうふうに思ってるわけですね。もうちょっとね時間的に余裕を考えてやれよっていう話なんですけども、計画性がねない人間なんでね、しょうがないですよね。でこのね外側1枚剥がしてみて中見たらね、なんかイメージと全然違うんですよね。こんな感じでね、見えますかね。これ結構新しめのねベニヤがこういう風に顔を出してきて、アマドだけ新しく作り直した、いやいやそんなことないよなと思いながらこう一応観察してるんですね。全体像をねとりあえず見えないことには何とも言えないので、続きねもうちょっと剥がしていこうと思います。これねどっからどう見てもアマドではないんですよね。で側面もねちょっと剥がしていって、ここまでね剥がしてみてやっとね、自分の中で合点がいきました。そういうことかと今からお見せします。こうね家の中に入ってきまして、もともとねリビングだった部屋ですよね。ここのねこの棚ですよね。だからアマドの戸袋を棚に改装したと、そういうことやなと、やっとね自分の中で、点と点がつながったっていう、そんな感じですね。もう仕組みが分かればねあとは怖くないので、大きなハンマーね持ち出してきまして、これでねもうガンガンぶっ壊していこうと思います。こういったベニヤはね買うとき安くていいんですけども、こうやって剥がすとねもう使えないですし、貼り合わせるのに科学的なね、材料も使われてますし、燃料にもできないと本当にね後始末が大変なんですよね。でここをね残しておこうかなってちょっと思ったりもして、こういう感じでね出入りするのに面白いかなってちらっと思ったんですけども、どっからどう考えても不便すぎるんで、これはねもう壊していこうと、ここをくぐることで、思い切りがつきました。なんでそんな破り方なんていうね、編集しながら僕も思うんですけども、その時はねこれが一番なんか効率いいかなと思ってやってたんでしょうね。人間ね本当意味わからん行動しますよね、振り返ってみるとね。こんな感じですね。完全に向こうの世界とつながったわけですね、これで。でこの棚もねもういらないので一気にね破壊していきます。でこのね僕の家のシリーズですね、古民家 DIY とか大層なタイトルつけてますけども、僕実はねこのハンマー持ってる時が一番幸せなんですよね。なんか物を作るより壊してる時の方がね幸せを感じるっていうね。もしかしたらちょっと再生リストのタイトル間違えたかもわかんないですね。で物壊すのはいいんですけどね、これを片付けるのがまたね気が重たいなと思いながらね見てますよこれ。
で、このね、アマドの戸袋の下のとこの土台ですよね。もうここがね、この家ナンバー2ぐらいにひどいわけですよ。ここをね、変えていかないといけないなと。もうね、変えるとこだらけで、いつになったら僕は落ち着いて暮らすことができるのかなと、本当にね、自分で自分のことが心配になってきますよ。この光景がね、なんかすごい面白いなと思って、昭和とね、なんか大正のトンネルみたいなね、なんかそんな感じやなと思って、僕はね、個人的には大正の方が好きなんですけども、昭和はね、なんか変に新しくてね、古臭さを覚えちゃうっていうかね、そんなことを思いながらですね、残りの部分をこんな感じで雑に壊していってるわけですね。何が心配かっていうとね、カメラを壊さないかが一番心配なんですよね。こんな感じでね、物置がだいぶスッキリしました。で、この柱はね、残していこうかなと思います。で、改めてね、この戸袋がついていたところをね、観察してるんですけども、こんな感じでね、後からキーを付け足しで、使いやすいようにね、どんどん改造されていってるわけですよね。これがね、木造住宅のいいところかなと。本当にね、どうにかなると。困ったらね、その時その時後付けでつけていけば、快適に暮らしていけるんじゃないかなと。ここもアマドのね、このレールなわけですよね。それをそのまま使ってるわけですからね。これでいいんだなと。そういう風にね、思ったりしますね。こういうのを見るとね。続きましてですね、こちらの棚ですね。この棚はね、とりあえず置いとこうかなという風に考えてます。ここにね、引っ越ししてきて、物をね、とりあえず詰め込める場所があった方がいいと思うので、残ってるね、ゴミを出していって、とりあえず綺麗にしていこうかなっていう感じですね。こういうね、ドラクエに出てきそうなお鍋の蓋ですよね。もうレベル5ぐらいの時に買うやつですね。これは一応置いときます。このひしゃくですね。これもなんか使えるでしょう。で、この樽ですね。これもなんか使えるでしょうと。結局ね、なんか使えるでしょうでね、ひたすら物が増えていくっていうね、ほんと悪い癖ですよね、これはね。これもね、ひたすら陶器掘りましたけど、これだけはね、なぜか置いといたっていう話ですね。今時あんまり見ないですよね、こういうコップとかね。なんか可愛いんで、これは置いとこうかなと思います。で、問題はですね、この棚の下に置いてある木ですよね。これはひどくてですね、地べたの上に直で置いてあるんですよね。もう腐ってるやら食われてるやらでね、もう結構ひどいんですよ、ここは。で、ほんとね、僕、触んの怖いんですよね、こういうとこね。どんな虫が出てくるかわからないんでね。で、このね、冷蔵庫。冷蔵庫はね、処分するのに、ちょっとなんかややこしいんですよね。粗大ゴミで持って行っても確かね、引き取ってもらえなかったかなと思うんで、これもね、もう、一旦放置ですね。もう一旦放置でね、こんだけ物がいっぱいあると、もうこれも結構問題になってきますよね。早めにね、処分していかんといかんけど。で、この板ですね。ほんと、なんかもう汚らしいでしょう。なんか。怖いっすよ、こういうのは。で、これね、どけてみると、まだシロアリの残党がいました。ちょっとお食事中の方はね、スキップしてもらった方がいいと思います。こんな感じでね、残ってますと。で、こういうのね、空き地に掘るのも嫌なんで、ちょっと残酷ですけども、こういう風にね、焼いて殺します。なんか湿気がね、すごいですよね。で、こっちもね、剥がしていくんですけども、もうなんかいっぱいいろんな虫動いてるし、どうしようと思って、一回戻しときました。いやでも戻してもしゃあないしなと思ってまたあげるんですけども、いや、どうしよう、マジでって思いながらね、ばらして持っていこうと、そういう風に思って。で、僕ね、タバコ吸うんですけども、タバコのね、葉っぱっていうのは結構ね、虫除け効果高いんですよね。
なので、こう、吸った後のタバコのね、残りの葉っぱとかはもうひたすらばらまいてますね。ああいうの結構ね、ヘビよけになったりするっていう風にも言いますし、こんな感じでね、木の下ですね、もう根っことか生えてるんですよね。まあ、こういうのはほんと良くないですよね。こういう木の根っこを伝ってシロアリがやってくるっていう話も聞いたことありますんで、まあできるだけね、この辺りは綺麗にしていこうと思います。で、翌日ですね、まあこういうね、ベニヤ、とりあえずまたね、一旦放置ってことでね、外に持っていくわけですけども、だいぶね、すっきりしましたよね、この物置ね。もともとはこんな感じだったんですよね。まあ、詳しくはね、第6話あたりを見てください。概要欄にね、リンク貼っときますので、よかったらご覧になってください。でですね、まあこういう風にね、ちっちゃなつるはしでこう土を削って、ここにね、コンクリを打っていくイメージなんで、土を削って、まあ、高さ合わせていくっていう感じなんですよね。こういうね、木の根っこ、できるだけ取ってあげてね。で、まあ土を集めて、裏庭にね、捨てに行くわけなんですけども、ちょっとね、いいものを借りてきました。一輪車を借りてきまして、これでだいぶね、作業の効率が上がりますよ。で、こう木の根っこをね、外していたら塩ビ管が出てきました。これもね、過去の話で話してはいるんですけども、井戸の方からね、繋がっていた塩ビ管なんですよね。このコンクリの下を通って、ダーッと行って、この井戸、この上にね、ポンプがもともと乗ってまして、そこから繋がってたんですね。まあ、これはもう使わないでね、後々撤去しようと思います。で、こういう風にね、ダーッと土を削っていくわけですね。まあね、初めはね、ほんと触るの怖かったですけども、だんだんとね、慣れてきましたよ、この土に対して。で、こんな感じでね、裏庭に土を捨てに行くんですね。で、ここにね、薪の木があったの切ってあるんで、まあ通れるんですけども、まあ段差がひどいわけで、まあなかなかね、しんどいわけですよ、ここ。ここはね、僕のゴミ捨て場みたいな感じになってますね。腐った木とかね、土に帰ってもらえたらいいなと思います。で、ここですね、通りにくいんで、まあこういうね、工事現場であるような板をですね、まあ引いときました。ちょっと段差が高すぎてね、フィットはしないですけども、まあないよりかいいでしょって感じですけどね。で、この狭いとこですね、これ入らないんで、なんかええのないかなと思ったらね、ちょうどいいのがありました。お皿ですね。あんだけね、茶碗に恨みを抱いてましたけども、まあね、捨てる陶器あれば拾う陶器ありみたいなね、まあ使えるものは使っていきましょう。こんだけベストフィットするサイズのものなかなかないですよ、この幅に。こんな感じでね、だいぶね、地面削って、まあ、風通しもね、良くなったんで、気持ちよくなってきましたよね。もともとの光景はあれ結構ひどかったですよね。もう本当にね、虫たちの居場所っていう感じでね。まあそんな感じで作業してたらですね、まあ僕のね、動画にちょこちょこ登場してもらってる、この田舎暮らしのね、師匠であるマーシーさんがね、様子を見に来てくれました。ここでね、まあせっかく2人でやるっていうことでですね、手伝ってもらうことにしました。こんな感じでね、まあこの話はね、また次回お伝えしようと思います。今回もね、最後まで見ていただいてありがとうございました。また次回も見ていただけたらと思います。